が初めて姉と僕見た時に感じたことがあって、自分も家族でアカペラできたら最高に幸せだろうなっていうこと思ったんですよね。例えばですけど、なんか将来もし自分がね、子供を産むことになって、子供が5人とか6人、今の時代5、6人って言ったら相当だと思うんですけど、5人に6人って、で彼らが成長したら、その子供たちとアカペラやるとか、もうすげえ幸せだろうなと思って、子供とアカペラやった瞬間もう涙ボロボロになりそうですけどね。子供たちとアカペラやるってなんかエモいですよね。だから姉と僕のことを思いながら、姉と僕のあの皆様の親御さんってどんな気持ちなんだろうっていうことにすごい興味があります。だって子供たちがあんな素晴らしい、ね、ステージを見せてくれた時に、自分が親だったらちょっとなんかもう感動で動けなくなりそうですね。自分もなんかやってみたいですね。家族アカペラね、家でアカペラ楽しめるとか最高じゃないですか。毎晩アカペラできるんだよ、まあ、毎晩アカペラやんないだろうけどで、そう思いました。毎晩家族と毎晩アカペラやんないだろうな、さすがに。でも俺が親だったら強要してです、今日もアカペラやんないっつって、今日もいいじゃん、昨日もやったよ、今日はゲームしたいの、